3、2、1、0。今日も楽しいビデオデータ始まるよ。12月28日の朝、おはようございます。今日も世界一コムが好きだからコムがやってます、店長の松下幸一郎が皆様の料理の味を劇的に美味しくできるお手伝いができるように頑張ってます。やればできる、今日もコムできる。12月28日、今日は身体検査の日だそうです。ところで、検査ってなんだっけ？ Google？ それは検索エンジン。わかった。自分は不器用ですから。それは検査。そんなことはどうでもいいのですが、今日も頑張ってまいります。即用志のご注文、お問い合わせが増えてます。別注品も受けたまわります。法事ギフトはお任せください。僕はとっても大好きな海鮮丼に黒糖昆布をふりかけて食べます。まずはふりかけます。そしてよーくなじまして、昆布の旨味がじわじわ、待つのだぞ、じわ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 、そしてじわじわ食べると広がります。昆布風味がとてもよく効き、素晴らしく味わいに深みが増します。お酒のあてに最適です。あなたも試してみませんか？コブリンの独り言、店長まっちゃん宝くじ当たったことないって、そりゃ変わらんと当たらんわな。